はい、先出ます。よろしくお願いします。今日はですね、フジテレビのジャニーズ検証番組についてという話になります。昨日フジテレビでですね、週刊フジテレビ批評の特別版としてですね、ジャニーズ問題の検証番組が放送されました。NHK、日テレ、TBS に続いてフジテレビっていう感じですね。で、これがですね、どんな感じだったかって言いますと、まずびっくりするぐらい他局のやつと同じ内容でした。スタッフ何十人かに聞き取り調査をして、で、そのコメントをなんかボードかなんかで紹介して、みたいな感じですね。で、上層部の人が反省の弁を述べて終了みたいな。で、その聞き取り調査のですね、コメントもですね、どんなだったかって言いますと、男性に対する性加害について意識認識が著しく低かった。ニュースとして取り上げる重みがなかった。芸能ゴシップスキャンダル的な受け止め方をした。事務所への遠慮や忖度はあったと思う。キャスティングに影響するかと思い消極的になることがあった。旧ジャニーズ事務所の所属タレントが逮捕されたことを受け、他社よりいち早く情報をつかみ、他社に先駆けて報道する準備をしていたが、報道と編成との協議と調整が行われ、他社より遅くなってしまったことがあった。ジャニーズ主役のドラマでは他のイケメングループのキャスティングを避けたり、事務所を辞めた人はキャスティングしない方がいいという考えがあったっていう感じで、どれもこれもですね、どこかで聞いたことがあるようなコピペみたいなですね、コメントばっかりでして、見てて日テレと TBS のおさらいをしてるのかなって思ったぐらいです。なんで構成からヒアリング内容、全体の情報量までどの曲も全部一緒なのか、それぞれ独自に検証してたらそんなぴったり同じになるわけがないんで、明らかに他の番組を参考にしてそれに合わせて作ってるわけですね。ただそうなってきますとですね、そもそもこれ本当にヒアリングしたのかっていうことすら疑わしくなってきます。対してヒアリングしないで他の番組と似たようなコメントを捏造したりとか、あるいは本当はもっとすごい話が出てきたんだけど隠蔽してるとか、そういった何かしらのバランス調整をしている可能性が高いと思います。普段の報道番組では他局よりも1秒でも早く犯人の卒業アルバムを手に入れたりとか、他局がインタビューしてない同級生に取材したりって感じで、視聴者は誰も気にしてないどうでもいいことを命がけで争ってるのにですね、なんで今回みたいなせっかく世間から注目を集めているところで他局との差別を図らないのかっていうのは全く意味がわかりません。別にもうテレビに対して誰も期待も信用もしてないわけなんで、今更取り繕ったって何のプラスにもなんないですし、むしろマイナスだと思うんですよね。テレビと芸能事務所がやってることなんて、人殺し以外は大体は想定内だと思いますんで、とりあえず全部本当のこと言っちゃえばいいのにって思うんですけど、ましてやですね、フジテレビだったらSMAPの謝罪騒動っていう、せっかくオリジナルのネタがあるのにですね、それについては全く触れないっていうのはもったいなすぎるなと。内容的にもですね、公共の電波を一芸能事務所の内輪揉めと見せしめに利用されたっていう、ジャニーズの圧力と言いなりのテレビ局っていうその関係性がすごく伝わりやすいですね、ちょうどいいエピソードだと思うんですよね。あと面白かったのがですね、司会のアナウンサー以外に報道局長みたいな偉そうな肩書きの人たちが3人ぐらい出てですね、コメントしたんですけど、それが全員台本丸読みで自分の言葉で喋ってないんで、全く頭に入ってこないんですよね。前半はひたすら手元の紙の台本を読んでたのがですね、途中からなぜかカンペ読み方式に変えてみたりとか、いろいろやってはいたんですけど、どっちも一緒です。政見放送で見かけるですね、対談形式のやつの2人でセリフ棒読み茶番合戦みたいなやつを5、6人でずっとやってるような感じでした。謝罪の会見とかの場は台本ではなく自分の言葉で話さないと誠意が伝わらないって、この前テレビでやってたんですけど、いざ自分たちがやる羽目になったらもっとひどいことになってました。どうせやるならいつも出てもらってる危機管理の専門家みたいな人たちにアドバイスもらって、もうちょっとですね、練習した方が良かったんじゃないかなって思いますね。そんな調子ですんで、今更反省してますって言っても当然そんなわけないですし、実際 100% 今後も何も変わらないんで、テレビ局がですね、今唯一できることとしては、まずはやっぱり過去の事実を全部出すことっていうのと、あとは一応どの局もですね、その忖度と特別扱いしてたっていうことは認めてるわけなんで、それに対するペナルティはどうするのかっていうことですね。一つの芸能事務所に忖度しまくってやりたい放題させてたっていう時点で、すでにテレビ局としては終わってるわけなんですけど、今回はそれに加えてですね、その忖度がこのとんでもない犯罪に加担し続けたことにつながってたわけですから、それはもうごめんなさいで済むはずがありません。車のスピード違反でもですね、スピードに対する意識が低くて気がつきませんでした、以後気をつけます、さようならじゃ許されませんからね。罰金なり免停なりありますし、 YouTube でさえバンされたりとかですね、2週間配信停止とかペナルティがありますから、テ
テレビ局なんて本来はもっと厳しくなきゃいけないぐらいなのに、なんで YouTube より緩いのかっていう話になってきますんで、その辺のルール違反をしたっていうことは認めてるわけですんで、あとはそれに対してどうするのかっていうのがまだどの局も出てきてないんで、なのでいくら検証番組をやってもですね、のれんに腕押しみたいな印象にしかなんないんですよね。ということでですね、あとまあキー局で残ってるのはテレ朝でしょうかね。テレ朝もまあネタも豊富でしょうし、これだけ時間かけてるわけですから、やってくれるんじゃないかなと思います。はい、というわけで以上ですね、フジテレビのジャニーズ検証番組についてという話をさせていただきました。ありがとうございました。